ます。はい。はあ、懐かしい。白。油こそ。うまい。これはいいぞ。これは。父だすげえ。さっき寒かったの。お、すげえ。一枚をじゃあ下に残して。あ、いい感じの焼き色が。よし。いやおお、やべえ、すげえ。完璧やん。あ、長いちゃった。これやっぱりなんかモンハン風にナイフだけで。お、あち。で、ほっ、いけるか。めっちゃだこれね。あ、くそくそくそ。あちー。ゲームのようにいかない。いただきます。怖っ。うまー。うまー。バーッといいでしょう。さあじゃあストレートいただきます。はあ、うまっ。いやいやじゃねえよ。うまい。安かったよ。
みかんすでにしてる。いただきます。おいしい。グーグー。さあどうなる。いただきます。アルコールしますよ。いただきます。燻製感あるかな。うまいけど燻製感があるわけじゃない。生かな。凝縮されすぎてウイスキーが化けてる感がある。ちょっと汁だね。ちょっと濃い。急ぎします。これ何かきなんだっけ？ちょっと今からこの上に分かりやすいようにマットポンと置くんですけど、はい、特別純米酒とこれ飲んだかもしれない。いただきます。久しぶりだな。では1個いただきます。おほー、なんかうまい。うまい。うまい。グッ。味噌の感じがたまらんね。うまい。デザート。
うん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 うまい。